せーのして。じゃあね。キャッチボールみたいにしながらお肉キャッをチボールのがポイント。ボールにみこうすかんると煮込んだ時にご飯形が崩れないんだよ。ほら、だんだんお団子になってきたでしょ。でも団子じゃないし。転がるところ転がる、コロコロがるる、転がる。コロコロ丸めて丸くなれば可愛くなって美味しくなるの。手のひらでコロコロところでもコロコロ魔法のようなときめきの時。これでチキンボールは OK。 まん丸の丸丸丸めぐまめすごい。次はシチューのルーを作るよ。耐熱のボウルにバターと薄力粉を入れてふんわりラップをかけます。電子レンジで10秒から20秒くらい温めるよ。10秒思った。新しいがいいよ。これがシチューをトロトロにする元になるの。温まったら滑らかになるので混ぜるよ。次はフライパンを使って煮ていくよ。フライパンに水、洋風スープの素を入れて温めます。煮立ったら弱めの中火にしてチキンボールを入れていくよ。チキンボールが白くなってきたら全体に火が通るように上下ひっくり返してね。ブロッコリー、コーンを入れたら蓋をして煮ていくよ。パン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 。 5分ほど煮るよ。8分ハッピーくAy, talaga naman. こうやってやって牛た乳、ら Ayos dyan. 塩、胡椒を入れてこしょう入れる。またこしょう軽く混ぜます。混ぜ混ぜ。バターをかかった薄力粉にこの煮汁を少しずつ加えながら溶かしていくよ。スープを飲んでまだできてないのマイ。まだできてないの。このくらい溶けたら OK。 フライパンに入れたらまだ焼けるのね。あいしゅ優ーしく混ぜながらとろみがつくまでぐるぐる2分早く蒸しやめ上げていくよ。優しく優しい心も体も温まりそうなシチューだな。チキンボールのクリームシチュー出来上がり。グリーンシチュー。みんなも作ってアラモード。世界の街で無茶修行。毎日して南にチキンボールのシチューです。さあさあ、美味しいですよ。心も体も温まるわよ。マインちゃんの料理を食べるとみんなハッピーハッピーハッピー。今日はシチューにシチュー、今日はシチューにシチュー。マインちゃんの温かな心がこもっている。ここ昭和の街に来てクッキーアイドルの原点を Tsaka 思い出したよ binayamit ね。eh. はい、そうなんです。梅山田先生にはいご挨拶に伺どうっ
私たちはお屋敷の地下にある昭和の町で大切なことを思い出させていただいたんです。初心忘れるべからず。いつでも最初の頃の純粋な気持ちを忘れずに物事に当たれという言葉だな。クッキンアイドルは歌と料理で世界に笑顔を届けるもの。そして俺たち妖精 NPO は世界中の食卓に明るい火を灯すことが任務。これからも2人で力を合わせて頑張っていこうね、ウサが。おう、バイバイ。Abo na yo. Glass nga. Kwari chow yo. Abo na yo. Sa baba. Yung salamin. 海山先生も By the 大 way, 変 there ご you. 満足されております。ありがとうございます。しかし修行はまだ終わっでてはいない。も血出てない先生よ。からありがたいお言葉今はね心して聞くように。可愛い子には旅をさせる。ここってまさかニューヨーク？君たちにはこれから世界一周ツアーをしてもらいます。50年前の日本も現代の外国も君たちのことを知らないという点では全く同じ。見知らぬ人たちの前で芸を披露し喜ばせて幸せにしてこそ一流の芸能人ですよね、先生。さあ、自分たちの芸が通用するかどうか。チャレンジゴー。一体いくつセットがあるんだ？次で何カ国目だろう。あれは万里の長城。あ、パンダ。何海山田先生からの最後の指令です。温かな愛で世界を包み込め。世界を包み込め？どういうことなの？続きはネクスト。またあげい。さあ今日のチキンボールのクリームですで。型をおさらいするよ。材料はこちら。柔らかくしたバターに薄力粉を混ぜたものを溶かしてとろみをつけるのがポイントだよ。トロトロになるまで煮込んだらチキンボールのクリームシチュー出来上がり。いただきます。ママこれだ。